カオスさん。はあ。ハロー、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 ハロー。ちょっと待ってね。Things are getting a little better, so I'd like to talk about the current situation for a short while. 少しだけ現状報告をさせていただこうと思いまして、少しだけ良くなったので、本当に少しだけ、ご心配をおかけしております。コロナにかかりました。コロナにかかって先週からずっと体調悪くて、途中から熱が出て、高熱が何日も続いてしまってサンキューカオスさん、ありがとう。コンシプメオモフモフフミさん、いらっしゃい。現状報告を少しだけさせていただこうかなと思いまして、翻訳しながらね、ちょっと咳が出てしまうとちょっと危ないので、咳が出始めたらちょっとマイクミュートにさせてください。死にそうになるので。コロナにかかりました。コロナにかかりました。はい。先週多分先週なのに、コロナを発症しましたなのかね。難しいな。I got coronavirus last week. I got coronavirus last week. ま
まだ熱は下がったんですけど、まだちょっとね、他の症状がありましてね、なかなか治らなくて、昨日もずっとちょっと辛くて、あなたのフォトモデルはとても可愛いです。サンキューベリーマッチ。ちょっと鼻声だし、まあ、鼻はまだいいんだよ。僕に移してほしい。ダメです。ちょっと待ってね。咳が出ると止まらなくなって、ちょっと待って、ダメかも。はい。咳が出てしまうと、ジャックさんウェルカムハよ。違うな。ちょっと頭働いてないんだよね、まだ。サンキューベリーマッチ。インフルもね、ここでかかったら私本当にもう大変だ。それは残念ですね。カウスさんも大変だったね。ベリーハードだったね。今の症状をお伝えします。天気予報みたい。I'll tell you about my current symptoms. まず喉の痛みはある程度なくなったんですよ。熱は下がりました。ようやく下がりました。本当に 39.5 度前後。本当にもう解熱剤が効かなくて、39.5 度付近をずっとうろうろしてて、下がったと思ったらまた上がってっていうのの繰り返しで、ずっとちょっとそこは辛かったの。 First, the fever subsided. はい、熱は下がりました。喉の痛みは昨日まで続いてました。痛みは今日収まりました。The sore throat subsided today. ごめん。途中で切っちゃった。Today my sore throat is gone. でも咳が止まらなくなります。突然止まらなくなります。But suddenly, I can't stop coughing. ちょっとで、それで咳が
止まらなくて、なんてやばいんだろうな。咳のしすぎてちょっと気持ち悪くなっちゃったり、食べ物が食べられなかったりしております。なんだろうな。なんてやばいんだろうな。なんか喉じゃないの、口の中に入れて喉の奥の方に入っていく時に過敏に反応してしまって、それがもう咳を誘発してしまって、それでちょっと食べることが怖くなってしまってて今。水は頑張って飲んでいるんですけど、よいしょ。I can't stop coughing, and I cough so hard that I feel nauseous and can't eat. Google 先生ちゃんとこれを翻訳してんのかな。ちょっと咳が。あとはなんだっけ、何言おうとしたんだっけな。まだあるんだよ。そうそう、あとはなりきんパンダーさん、こんにちは。いらっしゃいませ。現状報告会です。あとは今言ったのはダルさんもありますね。ダルさん続いています。今言っていたのはコロナになりました。高熱がようやく収まりました。平熱になりました。39.5 度付近で解熱剤が効かなくてずっとうろうろしてて、熱からは解放されたんですけども、ご覧の通り鼻声はまだちょっとしょうがなくて、なんだっけ、咳が突然止まらなくなる症状が出てしまっていて、咳がなんていうの咳が始まると、咳が出始めると止まらなくなって苦しくなってしまって、吐き気までちょっと出てきてしまったりして、食べ物食べる時も誘発してしまって、ちょっと食べられていない状況で、ちょっと申し訳ないです。こんにちは、しゃばらかです。ユニコーンさんいらっしゃい。ユニコーンさん、ちょっと待ってね。
ちょっと待ってね。1ヶ月ぶりくらいですね。コロナでございます。コロナにかかった羊でございます。で、今そうそこまで話して、あと倦怠感はずっと続いていますね、今ね。The fatigue continues. あとちょっと困っていることがあって、耳がちょっとね、もともとちょっと難聴もうなんていうの、ストレスかかってた時に難聴になってしまった時があって、ストレス性難聴、あれは治ったんですけど、今度ウイルス性難聴みたいな感じで、今ちょっと右耳が閉塞感がちょっと続いてて、右耳、ちょっと咳してくる。はい、よいしょ。右耳の閉塞感、あまりにひどいとこのまま聞こえなくなってしまう。治るといいんだけど。I can't get rid of the feeling of blockage in my right ear. 前ストレス性難聴になった時にはビタミン6、ビタミン6とかビタミン12とか、あの辺が足りないとなりやすいとか、あれを摂取すると治るとか、そういう話を聞いて、その薬を処方されていたので、市販薬でちょっと似たようなもの、同じ成分のものを今飲んではいるんですけど、なかなか治らないんですよね。やっぱり咳が出たりするとね。肺炎の抗生物質を服用していたのですが、その副作用も重なってさらにひどい状況でした。お前かお医者さん。私もちょっと肺炎からの骨折は気をつけようと思います。でもちょっと出るときには出ちゃうのでね、咳はね。いろいろ大変だけど、でも大変なのはみんな一緒だから悩み事全部吐き出しました。ありがとうございます。頑張って乗り切ります。でもこのタイミングがあって、いろいろ本当にまだ動画も撮れてない。ってなってた。耳のつまり前ね。昭和さん、おはようございます。ストレスで難聴になった時にはかかっていました。
その時と同じ薬の成分の市販薬を飲んでいます。I used to get it when I was feeling weak due to stress, so I'm taking an over-the-counter medicine with the same ingredients as I did then. 療養中の羊さんにお大事ねの高評価ポチありがとうございます。ちょっと今気合が足らないのでキラキラできませんがありがとうございます。基本健康体の自分でもコロナの時はしばらく体調悪かったので羊さんの場合はかなり辛いと思います。ワクチンの副反応の時点で分かってはいたんですけど、咳が一番辛いかも。インフルになった時は咳痰が絡んで、あの時は本当に呼吸困難になって死にかけてた。自分からちょっとタミフルはいいです、いらないですって言っちゃったから、1週間ずっと寝っぱなしだった。今日ようやくちょっと喉の痛みがなくなったのでお話はできるかなと思って少しだけ現状報告をさせていただきました。はい、生きてはいます。はい、なかなか動画とかのコメント返せなくてごめんね。鼻声でごめんね。ちょっと昨日もずっと寝っぱなしだったんですけど、ちょっと頑張ってあまり体に負担をかけないようにしつつ回復に努めたいと思います。はい、カウスさん、サンキューベリーマッチ。しんどい中ありがとう。いいえ、私がお話ししたかったの。でも困ったね。お腹はすくんだよね。こういう時はさ、いつも今までだったらお腹空かなかったんだけどさ、こういう時にはお腹が空いちゃってさ、でも食べ物食べるとさ、咳を誘発して苦しくなって吐きそうになっちゃうから、食べ物は口に入れたくない。でもお腹は空くっていう。どうすればいいんだろうね。そういう時ってやっぱり目バランスかな。でもなんか調べた感じ、このコロナの時とかってさ、甘いものとかはあんまり取らない方がいいらしくて、そう、結構目バランスとかってカロリー取るため、取るためなのかな。ちょっと甘めで甘さ強くてドロドロしてるのね。
で、ドロドロしてるものは今ちょっとね、喉に絡まりやすいからあんまり取りたくなくて、ずっとしょうがなく頑張って OS1 はね飲んでるんだよ。水分補給はしてるんだよ。水分補給はね。で OS1 の後ろにね書いてあるの。1日あたりの目安量。成人、大人の人は1日 500ml から 1000ml を飲んでくださいって書いてある。私はそれは1日 4,5 本飲んでる。もうそれしか飲むもの、口に入れられるものがないから倍以上ちょっと摂取してしまっていますが、飲まないよりはマシかなと思って。ちょっと待ってね。水分補給します。はい、ということでちょっと咳が出始めてしまったので、ちょっと本当に現状報告でしたが、少しだけお話しさせていただきました。多分もう少しすればもうちょっとマシになって普段通りの活動ができるかと思いますので、皆様ちょっと長い目でお待ちいただけると嬉しいです。あと1年の振り返りでお手紙を募集しておりますので、ちょっと待ってね、どっか行っちゃった。ぜひ送っていただけると嬉しいです。飛ばそです。We are currently accepting letters to reflect on the past year. We would be delighted if you could send them to us. アイアムだね、グーグル先生。アイアムだね。すぐ複数形にする。もう一回言うね。I am currently accepting letters to reflect on the past year. I would be delighted if you could send them to us. はい。シャワーさんも、なりけんパンダさんも、皆さんありがとうございます。よし。ということで、もうちょっとだけ裏の作業をしながら、ちょっとしっかり休んでいきたいと思います。また、よいしょ。また元気に。
会える日をお待ちください。お待ちいただけますと幸いです。I hope you will look forward to the day we can meet again in good health. Thank you very much. ということで、咳がThank you for the coming to the 違うな。Thank you for coming to the this streaming and please come visit us again. See you next time. 頑張ります。おつしぽつしぽつしぽめめぷるめぷる。ということで皆様、またね。バイバイ。バイバイ。